この写真をまた魚にしながら、楽しい時間をこれから過ごしていただきたいということをお願い申し上げて簡単ですがご挨拶いただきたい。どうもありがとうございました。それでは皆さんの全体を祝して発売3年間だから教養学科は全然ないんだよ。入ったらもうすぐ専門学科なんだよ。教科書がないんですよ。教科書は全然ない。獣医の国家試験の第一号ですから、ね。アカデミー中学に教室借りてそこで入学試験で入学式はアザムだけども入学式はいいかもしれない。入学式はなって寒川しかそれを思い出した。寮はとにかく寒川が一番初めなんだよ。あの募集要項に寮があるって書いてあったんだからそれで申し込んだんだから。6畳一間に5、6人入れられてたんですよ。でところがこのここに窓がこうあるんだけども窓は全部ぶっ壊しちゃって障子は取って燃しちゃってそれで畳は ないんですよ。とにかく行った時ね、なんあれ海軍の交渉の後だったのね。まあ授業だけはよく受けて先生の教授の話したことは一言一句逃さず頭の中に叩き込むように。学校を出たら必ず麻布の先輩を訪ねて非常にいいムードですから、就職についても何についても同窓会というのを大事にしてくださいと。やっぱりそれを全力投球するっていうのは麻布のいいところですね。そういう大学がないんじゃないですかね、あんまりね。だからやっぱりいい学校だと思いますよ、そういう意味ではね。盛り上げていきましょう。